では、20時となりましたので、本日のオンラインセミナーを始めたいと思います。本日ですね、第46回オンラインセミナーは、八丈島の方をご紹介していきたいと思います。で本日のスペシャルゲストですね、ピーズクラブさんから、草刈オーナーの方、ご協力いただきまして、約1時間ほど、配信していきたいと思います。草刈さん、よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いします。で、このオンラインセミナーにあたっての、ご注意点ということで、画面の中央下にですね、3点ほど、記載しております。こちらの方で皆様のマイクの方、ミュートにしておりますので、そちらの声は聞こえません。あと、顔を見せたくない方はですね、ビデオの方、オフにしていただいて大丈夫です。ほとんどの方がもうビデオオフになっているので、顔をどうしても出したいという方はですね、オンに切り替えていただいても大丈夫です。はい、あとですね、チャットの方、ございます。こちらの方は、自由にですね、ご意見とかご質問いただけるように、しておりますので、質問とかですね、気になること、何でも結構ですし、どのタイミングでも結構です。チャットの方入れてもらえればですね、タイミングを見て、草刈さんの方に質問投げさせてもらいますので、皆様こちらのチャットの方もぜひご利用いただければと思います。はい、では、早速なんですけれども、八丈島ってどんなところということでですね、ご存知の方も結構いらっしゃるかもしれないんですけれども、伊豆諸島の火山島で、なんと東京都になります。ご存知の方多いかなと思います。比較的黒潮の影響で強く受けるので、暖かい高温多湿のエリアとなっております。詳しくはですね、この後また草刈さんにお話しいただきますので、ここはじゃあ次行かせていただきます。で、次に八丈島へのアクセスなんですけれども、東京から、竹芝桟橋ですね、こちらの方から、ダイレクトで八丈島に行くことができます。で、メインで行く方法としてはですね、2種類ありまして、まずはこちらの方ですね、飛行機で行く場合ですね、羽田から八丈島まで、本当に片道55分、かなり近いです。直行便が、全日空から今出てますので、こちらで行かれるか、もしくはですね、船の方ですね、東海汽船の方がですね、出ております。で、例えば、お仕事終わりとかで、金曜日に、仕事終わって、そのまま竹芝桟橋行ってですね、22時半ぐらいの大型客船に乗って、で、翌日に、八丈島に着いて、そこからもうダイビングできるみたいな、かなりいい時間帯で船が出てますので、こちらの八丈島の方ですね、かなりホットスポットとして皆さんまた注目していただければと思います。はい。では早速、皆様が一番気になっている部分ですよね。水中の中のお話であったり、ダイビングのお話っていうのをメインにしていきたいと思います。で、ここからちょっとピーズグラフさんの、資料の方、引用させていただきまして、草刈さんに、お話しいただきたいんですけれども、まずは、八丈島の、シーズナリティみたいなものですね。こちらの、マップを使ってちょっとご紹介いただければと思います。お願いいたします。はい、まず今のシーズンですね、夏場っていうのは、季節風が南西なんですね。と、比較的、東のエリアのダイビングが多くなりますね。で、冬場になると、今度は季節風が逆になります。北東の風が、強くなるので、ダイビングエリア、西側のエリアが多くなりますね。ということは、春と秋ですよね。はい、春との秋は風が結構コロコロ変わるんで、運が良ければ島周り全部潜れる。いい季節ですね。はい、運が悪ければそれはしょうがないということですね。シーズナリティはそんな感じですね。ありがとうございます。はい、一応このマップの方で、ビーチポイント、ボートポイントという形で、はい、メインのところをいくつか、ピックアップして書いてあるんですけれども、ちょっと今回はですね、ボートポイント、かなり多いので、逆にこう、八丈島で、やっぱビーチが面白いということをですね、ちょっとうちの告知の方でも少し、動画出させてもらっているので、ビーチポイントをいくつか、ピックアップして、はい、その周りにあるボートポイントの海であったりっていうのも合わせて紹介できればなと思います。で、ちょっと今チャットで一件入ったのが、竹芝桟橋からですね、これ船毎日出てます。なので、夜出て、次の日の朝、本当にあれですよね、2泊3日とかで来る方も結構草刈さんいらっしゃってします。はい、多いです。本当に平日、金、土、日で、帰れますので、で、飛行機でもいいですし、船でもいいですし、
ていう形で選択があるのでですね、ぜひ、マリ太郎さんですね、じゃあ来月予約をお待ちしてます。はい、よろしくお願いします。はい、では、早速なんですけれど、ビーチポイントの、メジャーどころをちょっとご紹介いただきたいと思うので、草刈さんよろしくお願いします。まずは、ナズ窓ですね。はい。ナズ窓が入れる日は、八丈にいるダイバーは、もうすべてここに集まるみたいな。実際入ってもらうと分かるんですが、ビーチポイントなんですけど、もう中に入ると感覚的にはもうボートのポイント、うん、水深も、ちょっと泳ぐだけでもう20、30と落ち込んで、海流も結構早いんで大型の回遊魚に出会えることもすごいポイント、うん、あとは意外性ですよね。後から紹介されると思いますけど、ここで、ザトウクジラになったりとかイルカになったりとか、沖温度の何百ってぐらいで遭遇したこともあります。そういった意外性があるポイントでもありますね。ありがとうございます。ということでナズ窓ですね、まあ、八丈でいうと一番こう有名なポイントということで、そうなりますね、はい。でまあ、水中の方なんですけれども、はい、お願いします。八丈を代表する友禅ですね、はい、昔僕が来た頃は八丈のどのポイントでも友禅って会えたんですが、やっぱり年々海の様子も変わってきて、今ビーチのポイントで確実に会えるっていうとこの夏窓だけになってしまいましたね、うんうんうん、ですから、夏窓に入ったらぜひこの友禅をチェックっていう感じですね。ありがとうございます。この友禅ですね、ちょっと見れるエリアも決まっているし、数少ない中でのこう八丈ということで、やっぱこれメインで来られる方も多いですかね、正直。そうですね、多いですね。うん、これで、友禅の特徴っていうかな、ゴールデンウィーク明けには、この写真にあるような友禅玉って言われるを、20から30、多い時には100匹ぐらいの群れを作ることがあるんですよ。それはもう爽快ですよ。そのレベルの友禅玉、ね、あんまり多分見たことある方の方が少ないと思うので、100超えてくるとそうですね。なるほど、ありがとうございます。あとこのこう左端にちっちゃくあるこのサメですよね。これはね、この辺の、はい、ものはそうですね。この写真はガラパゴスザメなんですけど、ナズマドで、よく見れるサメとしては、はい、ニタリ、はい、あとハンマーヘッドですね。でニタリハンマーヘッドが出てる時は、はい、そうだな、2、3週間、結構見る確率が高いですね。いつでも見れるってわけじゃないですよ、これまた。で、どのタイミングで見れるかっていうのは、もう八丈のダイバーの謎です。なるほど、ありがとうございます。時期としてはいかがでしょうかね。はい、僕の経験からすると比較的海が悪い時なんですよね。はい、冷水海で水温が下がってて濁ってるっていう、そのタイミングが結構見える機会が多いような気がします。なるほど。うん、だから冷水海だからやね、って思うけど、そういう、はい、出会いもあるかもしれない。なるほど。まあちょっとそうですね。そういう意味では少しこうリスクを背負いながら、こうすごいものを見ていただくという感じの、はい。でまああとやっぱ写真の下にあるこのザトウクジラですけれども、はい、これはチャンスとしてはどれぐらいの遭遇率ですかね。これは相当通ってもらわないと。でもチャンスはあるということですかね、これ。そうですよね。そうですね。すごいですね。今のガイドは僕が一番最後に見たぐらいじゃないかな。ほぼ見てるんですよ。そうなんですか。ね、だから通えばやっぱり見ることができるんですね。で、11月末から3月までですね。あ、分かりました。11月末から3月の間でチャンスはあると。あります。で、島のガイドさんはまあ実際皆さん見てるということ。ほぼ見てると思いますよ。うんうん、なんで僕が最後にバカにされてたぐらいだから、
なるほど。まだ見てないのぐらいって言われて。そうなります。あとチャットで水温はっていうの来てますけれども、はい、いかがでしょうか。まあ、夏の今です、まあ、今もあとまあ冬も合わせて今28度、はい、で黒潮が当たってれば、まあ2月の一番寒い時で20度です、はい、20度ですね、はい、年末がだいたい22度ぐらいです。年末で22度ぐらい、はい、ミキさんいけます。はい、ありがとうございます。あと八丈小島潜れますかということで、潜れますよ。うちは結構八丈小島行ってる方だと思います。八丈の店の中では。あ、もうでもタイミングですね。その時の、はい、当然海峡もあるし、あとはお客さんのレベルもあるし、小島まで行ってね、やっぱり船酔いして潜れないっていう人がいると、ね、残念なことになっちゃうし、はい、そうですね、である程度やっぱりレベルが揃ってないと楽しむことができないところなんで。だから逆に、人数集めて、この日小島に行きたいんでお願いしますっていう形の方が硬いかもしれないですよね。あ、じゃあある程度こう団体でもここ小島狙いでっていう感じで、はいはいはい、こうお願いしたら、はい、こううまくできる限り高木さんがやってください。そうですね、タイミングでね。なるほど、ありがとうございます。小島までどのくらいで行けますかという質問です。だいたい20分ぐらいです。あ、近いですね。はい。かなり。じゃあ、ぜひ皆さん、ちょっと、これを機に、八丈島、行きましょうか。みんなでね。ぜひぜひ。いいんじゃないですか。小島ツアーとか。小島ツアー、結構レアですよね。あんま組んでるの聞いたことがないというか。うん、ないですよ、なかなか。ですよね。あ、そうですか。わかりました。ありがとうございます。ではでは、続きましてですね、はい、こちらの方ご紹介お願いします。ここは、夏場、さっき話したように、南西の季節風が吹くんで、東側を代表する底のポイントですね。ここはまあ講習から体験ダイビングからファンダイビングみたいな結構マルチなポイントで、八丈島唯一の海水浴場でもあるんですね。おかといって侮ることなかれ、水中にはこの写真にあるような、三股のアーチって言ってるんですけど、うん、こういった、地形も結構楽しめるものです。ありがとうございます。じゃあちょっと海の方ですね、入る前にちょっとチャットの方の質問ですが、八丈小島のダイビングは八丈島とどう違いますかということなんですか。比較的、水深が深いです。逆に浅いところは島周りみたいに魚があまりついてないんですね。あ、はい、だからどうしてもなくて大物狙いみたいな、そんなダイビングになりますよね。あ、なるほど。結構これ見ていただいている方は、こうワイド好きな方が多いのかなと思うので。そうですね、はい、逆にマクロの人はつまんないかもしれないですね、小島まで行って。あ、その時はね、島のこうちょっとビーチの周りでこうね、小物を見ていただけるようなポイントもちょっとこうまさにこの後ご紹介いただくんですけれども、はい、お願いします。あ、これはまあ、亀は、ビーチポイントで潜ると遭遇率ほぼ 100% このポイントに限らずですね、はい、ものすごい確率で見れますよ。もう最初のうちはね、あ、カメカメカメって皆さん喜んでるけど、はい、もうそのうち、いても気にもしないような、そんな感じになっちゃう。そのレベルで遭遇するというか。あとは右のこれ、水玉やっこって、これはもう本当レアです。こういったレアなものも見れるし、うん、色舞台の幼魚とか、これ、今の時期ですよね、黒潮に乗って南から、もう、こんな幼魚がいれるのっていうぐらいのものを見るっていうんですね。なるほど。で、海牛関係はやっぱり冬場ですね。うん、冬場はもう、海牛好きの人はもうたまらない海になりますね。いいですね。さっきのこう大物とは打って変わって、こうマクロがすごい好きな人でもかなり楽しんでもらえる。ああ、そうですね。ポイントがということなんで、はい。ありがとうございます。はい。ではでは、続きましてこちらの方、お願いいたします。ここは、
冬場、メインになる、八重根ですね、冬場は北東の季節風が吹く日が多いので、うん、こう潜る機会が非常に増えます。でここも、アーチがありまして、このアーチがビーチのポイントで一番大きいアーチですね。で、さっき言ったあのウミガメの遭遇率ですね。ここはあの、湾が見えると思うんですが、この湾からエントリーするんですけど、この湾の中に多い時はもうカメがゴロゴロいると、で、湾を出てもゴロゴロいると、そんなポイントですね。なるほど、ありがとうございます。じゃあちょっとこの周りの、はいはい、どうぞ。うん、ウミウシもここは一番多く見れるポイントですね。あ、なるほど、マクロの方お待たせしましたですね、うん、はい、このポイント、この辺の、はい、ということで、ちょっと今チャットの方でですね、別でこう何人かがクラブハズルで八丈小島ツアーを組みましょうということでこう話が出てるんですけどちなみに10月ぐらいは海安定してますかという質問が来てますが、あ、比較的安定してますね、台風のない10月ですね。はい、じゃあ、うん、まさに来月、いい狙い目じゃないですか。10月、あ、10月ですね、うん、なるほど、うん、10月でちなみに水温は平均どれぐらいですかね。大体25、4、そんくらいですね。ああ、いいですね。それで海が安定していて、でこうワイドもマクロもということなんで、うん、ありがとうございます。じゃあちょっとこの流れで、はい、ご紹介の方お願いします。まあ、この写真でメインになってくると、アオリイカだと思うんですけど、はい、八丈のアオリイカの産卵時期がだいたい3月からゴールデンウィークまで、うん、で、はい、あのイカ床を八丈でも入れるんですが、アオリイカの大きさですよね、まずあの、はい、もう30センチ以上、40、50センチっていうアオリイカなんで、おそらくあの伊豆あたりのアオリイカとを見てる人はびっくりすると思います。すっごい大きいですね。本当に大きいです。もらったらどうやって食べるのみたいな、そんな感じです。それぐらいの大きさが平均っていうことですか。普通にこう小ぶりなものも結構いてっていうことではない。いや、あの逆にあの僕なんかはそういう、はい、これが標準サイズのアオリイカだと昔から思ってたから。そう、他の人の話を聞いてちょっと逆に、はい、そうなのみたいな。だから、うん、昔はちょっと種類が違うんじゃないかってそんな話も出たんですよね。ああ、はい、うん、でもやっぱりまあ普通のアオリイカだっていうことで。そうですか、そのレベルのちょっとね写真だと、分かりづらい部分もあるんですけれども、ね、多分実際見るとかなりこう驚きが、そうですね、ことですよね、うん、面白い話があって、僕の友人が釣り好きなやつが、はい、アオリイカ、はい、来たんですよ、はいはい、で向こうで使ってるエギ、を、使って、やってたんですけど、周りの島の人にバカにされて、そんなちっこいのに釣れるわけないだろうと泣く泣く帰りました。なるほど、そうなんですね。ちょっとでも、まあ、ちょっとこのアオリイカのサイズに関してはちょっと特殊ですね、これ。そうですね、普通そんなの多分見たことないですから、はい、そのサイズが。なるほど、分かりました。これもちょっと一つじゃあ目玉として、あの、そうですね、チャンスがあればですね、ありがとうございます。あとはそのあのこの辺のまあカメはまあまあほぼほぼまあ出会えるということなので、はい、はい、あたりの大丈夫そうですね。分かりました。もうウミウシはね、冬になると、はい、もうなんとわざわざあのガイドが探すっていうレベルでもなく、お客さんレベルでもういろんな種類の虫を見つけることができますよ。あ、なるほど。なので、うん、まあこの説明というかね、ガイドがこういろいろ探して紹介して海をっていうよりは、まあもう冬になれば、うん、もういろんなところにいろんな種類の虫が、そうそうそう、だからある意味こう、うん、何、いつもガイドに教えてもらってるウォッチだけじゃなくて、自分たちを探して見つけられる、はい、そういう楽しみもあるんじゃないですかね。うん、なるほど、分かりました、ありがとうございます。あと温泉もあったんでしたっけってチャットが入ってますけれども、はい、温泉島のてっぺんに温泉ありますよ。温泉は5カ所あります。あ、じゃあそれじゃあまた後ほど、じゃああの陸の方の観光でじゃあご紹介を、はい、はい、お願いします。
じゃあ次にですね、こちらの方ですね、ご紹介お願いします。オッチョヶ浜ですね。僕個人的にはオッチョヶ浜が一番好きなビーチポイントかもしれないです。そうなんですね。はい、右と左、エントリーが2箇所あって、両方とも地形がものすごい面白いですね。うん、右側はトンネルがあって、ドロップオフがあって、左のポイントは、もうビーチなのに、そうですね、上10から下40ぐらいまでのドロップオフ。おお、かなり、うん、はい。ここもそうですね、ナズマド同様。感覚としてはもう ボートポイントっていう感覚ですね、入ると、うん、なるほど、わかりました。じゃあちょっと草刈さん一押しのポイントということで、まあ、写真はねこのちょっと違うマクロも入ってますけど、はいはい、やっぱりこう群れとかがこうガッと出てくるような。そうですね、はい、ヒラマサカンパチの群れはここが一番出会うケースが多いんじゃないかなと思います、はい、なるほど、あります。この、まあ、多分群れ系が、好きな人も結構いらっしゃるので、まあ、お問い合わせとかでこう国内でこうどこが群れ見れますかみたいな、うん、まあ、パラパラいただいたりするんですけれども、時期としてはいつがこういいですか、ね。秋ですね、一番いいのは。あ、まさにこれから。これからです、はいはい、なるほど。八丈島はみんな、あ、なるほど、チャットでね、みんな八丈島はサイズが大きいよね、伊勢海老も多いしというようなコメントもいただいて、ありがとうございます。ありがとうございます。多分潜られてるんですかね、小畑様はね。そうですね。なるほど。伊勢海老も多いということで。はい、多いです。多い。大きいし。大きいし。伊豆や千葉で、食べる伊勢海老の倍はありますよね。なんか全部規格外ですね、大きさ、サイズだけ、サイズ言うと。ちょっとそういう部分で言うと、まあ、見たことあるような生物でもサイズ感が違うっていうだけでまた一つ面白い。これお客さんよく言いますね、うんうん、僕なんかそれもう当たり前だと思って見てるけど、はい、全てのサイズが違う、まあ、見やすくていいんじゃないですかね。うまくこうまとめていただきましたけど、分かります。逆に草刈さんがこう違うところ行っちゃうと全部小さいなみたいな感覚で思っちゃうのがね。まあ、これ島特有すごいですね、やっぱ八丈島は。ありがとうございます、分かりました。ではでは、はい、次にこちらの方ですね、お願いいたします。あの休憩所下っていうポイントで、ご覧の通り岩場を歩いて整備されてない本当 の自然の中のビーチエントリーなんですね。あ、うん、で、ここはあんまり大人数も連れていけないし、はい、ある程度しっかり、機材しょって歩けるような人じゃないとちょっときついんで、どっちかっていうとリクエストベースのポイントになります、ね、なるほど、うん、分かりました。で、地形はここも、エントリーするといきなりトンネルがあって、トンネルを抜けて外洋に出るっていう、そんなポイントなんですよ。あ、いいですね、ちょっとなんかこう、うん、地形面白いですよ。で、沖に行くとまたトンネルがとか。ああ、いいですね、うん、こうちょっと海のダンジョン的な感じでワクワクしながらこう潜れるような、はい、ありがとうございます。とはまあこの水中のあたりも、はい、この右下はこの、まあ、ビーチポイントですよね、まさに。そうですね、これ右下の東窓ですね。こう歩いていって、うん、で、まあ、エントリーしていくっていう感じ、はいはいはい、結構壮大な感じの景観もありますし、まあ、ここもじゃあ、ウミガメはかなり高確率で見れるということで。そうですね、どこのポイントも、はい、とりあえずカメは見れます。とりあえずじゃあ、カメは、まあ、初日のダイビングで皆さん、こう、カメを撮り、カメラとかね、いっぱい、カメだけにカメラをね、撮り尽くしていただいて、まあ、多分2日目3日目とかになってくるともういいやということ なので、まあ、それ以外にもっと面白いものが見えるということで、はい、ありがとうございます、はいはい、では最後にですね、まあ、ちょっと、ダイビングからポイントというよりは、まあ、見ていただいたら分かるように、まあ、ちょっと一つまた別の目玉があるということで、草刈さんご紹介お願いします。これは冒頭ポイントで、あったんですけど、はい、時期的に夏、水温が、一気に上がってくると、
こういった、イルカたちが結構、八丈島の周りに来るんですね。はい、で、まあ、三倉島とかそういうところと違って、ずっと居つくわけではなくて、まあ、せいぜい行っても1週間ぐらい、島周りで遊んで、またどっかに行くと。はい、この個体は、6頭ぐらい、個体数が6頭ぐらいで、このイルカたちは1ヶ月ぐらいは島にいたのかな。あとは、群れ、ものすごい群れが通過することもありますよ。本当に 何百っていう群れが。もうその壮大さはすごいですね。そのチャンスも、まあ、あるんですもんね、実際。そうですね。見れるチャンス。ちなみに、先月、ジンベエも見ますね。え、そうなんですか。そうなんですよ。ジンベエの写真、すいません、用意してないです。え、先月出てるんですか。僕は見てないですけど。普通にダイビングで、夏窓ですか。夏窓じゃなくて、東側のボートダイビングで遭遇してますよ。あ、そうですか。そういう、だから、こうね、サプライズ的な要素もあるんですよね。やっぱ黒潮がぶち当たるとこう思わぬものがやっぱどんどん出てくるっていう。何が変わらないって感じですよね。あ、そうですね。いや、すごい。それはじゃあまさにちょっとね、9月ぐらい皆さんぜひちょっとね、本当に金土日とか、本当のこと言うと、まあ船だったらもう1泊2日でも行けるような、かなりいい。あ、そうですね。年に数回来るお客様は、はい、一泊二日ですよ。その夜の船 で、朝から潜ってですもんね。そうですね。で、日中3本潜って、次の日船で帰るから、早朝1本潜って帰るっていう。あ、めちゃめちゃいいですね。かなり、うん、タイトなスケジュール。そうですね。わかりました。そういうお客さん何人かですね。あ、はい、ありがとうございます。イルカこう好きな方はやっぱり結構いらっしゃると思いますので、こうまた写真映えとかいろいろとね、この楽しみも一つ持って八丈島へ行っていただければと思います。そうです。ありがとうございます。クロシア、まあ、クロシアって噛んじゃいましたけどね、ちょっと、ね、はい、クロシオですね、すいません、正しくはクロシオがぶち当たるのでね、大物が出ます。はい、ありがとうございます。はい、ではですね、海の方もっと、紹介したい部分あるんですけれども、ちょっとお時間の関係上、今日は、次、陸の方に移っていきたいと思います。でまずは、ダイブセンターのご紹介ということで、草刈さん、ピーズクラブの方のご紹介をお願いいたします。はい、自分で言うのもあれですけど、ダイバーのために、本当、使いやすさを追求した施設みたいな。この写真だけじゃ分かんないんですけど、はい、ポイスとシャワーが連動されてて、はい、そのままダイビング終わると、機材洗い、シャワー、更衣室、店内っていう、そんな動線もきちんとできてますので、使いやすいと思いますよ、非常に。いいですね。そのダイバーのためにこう作られたその施設っていうのは、本当にこう、はい、使いやすいというか、嬉しいんですよね、こうダイバーとしては、やっぱり。と思います。はい、あとは潜ってる時間もそうですけど、結構休憩してる時間っていうのもダイビング長いじゃないですか。はい、うん、そういう時ね、だから店内もゆったりできるようになるべくを広々とっていう、そんな感じですよね。ですね。この木のぬくもりを感じながらですね、島の暖かい風とこう、なんていうんですか、もうちょっと出てこないですけれどもね、いい施設になっております。あと、画面中央下の方にですね、スペシャリティの方も、開催しているということで、ちょっとご紹介をお願いすればと思います。はいはい、この、ウミガメのスペシャリティコースは、まあ、カメを見て何かやってもらうとか、そういうコースではなくて、カメの、生態とか、今、ウミガメたちは、どんな環境に置かれているかっていう、その辺の話をちょっとね、僕がうんちく語るって言って、皆さん簡単にウミガメ出会って、ああ、カメだっていう感じですけど、実際じゃあそのカメはどっから来たって言うと、うん、おそらくみんなわからないと思うんですよ。うんうんうん、その辺の話ですね。なるほど、ありがとう。非常にこう、海って、カメって不思議な生態なんです。ありがとうございます。これはもう草刈さんがオリジナルで作られて、申請登録しているもの、僕がっていうか、僕の仲間が作って、でそう、ちょっと八丈で売ってください。八丈で発行しているものということですよね。はい、ではこちらの方はちなみにですね、何日ぐらいでこう取得できる、ね、あ、これは
1日のコースです。そのファンダイビングで、潜ってこの海を見 て、まあそうですね、実際の亀の観察ポイントをこういうところに注意してみてくださいということを話して、はい、ダイビング終わってから、まあ3、40分、僕の方がいろいろな説明するっていう、そんな感じです。なので、まあ潜りながらこう学べて、さらにこうカードも、ゲットできるというお得なものがありますので、チャットで場所はとあるんですけど、これお店の場所ですかね。お店の場所で言うと、まあ、島の真ん中ぐらいということで、島の、はい、西になります。うちは島の西側で大加護、はい、というところで大加護、まあ、ちょっとこの後ですね、島の観光ポイントもあるんですけど、かなりこう陸も面白いエリアになっているんで、じゃあちょうど、はい、島内マップなんですけども、ちょっとじゃあ観光の方ご紹介いくつかお願いいたします。先ほど出た温泉ですよね。島内に温泉が施設5カ所あるんで、冬場は、ダイビングプラス温泉みたいな、そんな流れですよね。で、いいですね、はい、温泉にが近くにあるダイビングエリアって結構、まあ、伊豆なんかもあると思うんですけど、潜ったその足で温泉に行けるっていうのはなかなかないと思うんですね。ああ、めちゃめちゃいいじゃないですか。いいですよ。で、まあ、5箇所あるから、毎日違うところに行くのも可能だし、冬はそれなりに充実しますね。なるほど。こう、あれですか、やっぱ観光目的とかで来る方は、こうレンタカーを借りたりして。あ、そうですね。レンタカーがないと、もうどうにもならない島でもあるんですね。普通島っていうと港の周りがこう繁華街みたいになってると思うんですけど、八丈島はもう点在してるんですよ、うんうんうん、だからもう本当レンタカーがないと、どうにも動けないっていう、そんな感じですね。逆にこうレンタカーさえあれば本当にどこでも行けるということで、はい、かなり全て回ろうと思う、まあ、1日じゃ正直無理ですよね。1日じゃちょっとあるかな、ちょっとまあまあ、2、3日こうゆっくりと時間取ってもらって、はい、こう島をこうくまなく観光してもらったり、はい、あとチャットでですね、八丈島のキョンということでコメント言ってますけども、はい、これはもうどこかのここの辺で見れるよとかあったりするんですか？いや、植物公園の檻で飼われてます。あ失礼しました。でもキョンはこういるんですよね。あ、 いますよ、はい、檻の中に、はい、野生じゃないまあ、野生で出会うのはちょっとね、まあ、かなり、まあ、でも出会うことはできるということで、もう30年40年ぐらい前に少年ジャンプでガキデカっていう漫画があって、それで八丈島のキョンっていうフレーズがあって、それで八丈島イコールキョンみたいな、そんな印象付けがされたんですよ。あ、そう、すいません、ちょっと私存じ上げてなくてあ、それですっていうことは、じゃあ多分サッカリさんとこう同じ年代の方々がジャンプで見てたそれですね。じゃあ、はい、まさに八丈島のキョン、はい、なるほど、あ、そうなんですね。あ、皆さんの共感をなるほど、そうなんですね。あとはその観光、まあ、結構その最近で言うと八丈島でこう景色とか、まさに右下のこう、なんていうんですか、海とこう山、島がこう見えるような、はい、こういうこう、ちょっと高台のところへ行ったりっていうのも、普通に個人の人が観光行って、レンタカー借りて、すぐ撮れたりするもんなんですかね。ああ、できますよ。八丈富士は7合目まで車で上がれて、はい、で、鉢巻道路みたいなのあるんですね。そこからの展望はまた素晴らしいですよ。いいですね。これでももうレンタカー必須ですね、これは。こう行こうと。ありがとうございます。ガキデカね、ちょっと後で調べておきます。失礼すいませんあとですね、こうダイブショップからピーズクラブさんから、お宿とか紹介してもらえますかというチャットで入ってますけれども、はいはい、何かこうお知り合いのおすすめのこうお宿さんとか、じゃあいくつか、あ、当然ありますよ、昔から付き合ってる宿がね、はい、そういうとこは紹介できますよ。あ、ありがとうございます、はいはい、こう新しいこうホテルとかだと、まあ、僕もまあいくつかこう、まあ、ホームページとかで見てはいるんですけれども、こう
なんというんですか、ね、個人的な感想としてはこう島に行くからこそこう島の民宿みたいなこう人との関わりとかも結構好きだったりするんですよ。はいはい、うん、そういうこうまあご希望によってはホテルリゾートホテルもあるし、こう本当に小さな民宿から何いろんな形態がありますよね。はいはい。そうですよね、なのでこうあのマリタ旅館ですね。ありがとうございます。これもまたあのご希望でいただければと思いますので。よろしくお願いします、はいはい、観光の方もねこれも一個ずつこう言い出したらもうこうちょっとね時間があれなので、そうですね、まあ、ちょっとこの辺りで、はい、またまああの別途お問い合わせということでですね、はい、皆さんあの気になる部分はご連絡いただければと思いますのでよろしくお願いいたします。はい、ではでは、最後の、コーナーになるんですけれども、一応プレゼント企画ということでですね、毎回オンラインセミナーの方で一応最後にこのお時間少し設けさせていただいています。で今回もですね、こちらのコーナーでクイズを、3問ご用意しております。で、クイズなんですけれども、最初の2問はピーズクラブ様からの、プレゼントが当たるクイズで、最後1問はアズールからの、クイズということで、1問ですねアズールのオリジナルグッズを、プレゼントしたいと思います。で、クイズの方のですね、当選者の方の、決め方なんですけれども、1,2,3 の、3択でクイズ出します。で、皆様チャットの方でですね 1,2,3 どれが正解か、思うものを数字入れていただいて、である程度ですね回答の方出揃いましたら、草刈さんの方に、まあランダムですね数字を言ってもらいます。で、その数字ですね、例えば草刈さんが4っておっしゃいましたら、4番目に早かった方が当選ということでですね、皆様ご理解いただければと思います。なのであのチャットの方にですね数字入れていただくだけで結構ですので、ぜひ皆様ご参加いただければと思います。はい、で今回のプレゼントなんですけれども、ピーズクラブ様より、島焼酎をですねオリジナルをプレゼントということで、アズールでご予約いただいて、現地の方で草刈さんの方からお渡しということでですね、さらにそのツアーのから、1000円割引もさせていただきますので、よろしくお願いいたします。で、最後のクイズは、アズールの方からですね、厳選アイテムということで、すごいのを用意してます。こちらは言いません、今は。なので、当選された方はですね、セント君ではないんです。あれは、ちょっと僕、奈良出身なので、ちょっと、セント君いじりされてるんですけれども、すいません。そういう、あれがありまして、ちょっと、はい。すごいプレゼントまたご用意してますので、アズールクイズの方も皆さん、数字入れてください。ぜひ、よろしくお願いします。はい。というわけで、皆様、チャットの方をですね、ご用意いただければと思いますので、はい。じゃあ、第1問いきたいと思います。はい。では、第1問ですね。こちら、八丈島に来たら、必ず食べてほしい島名物のうどんはどれでしょうということで、1番、昨日バウドン、2番、今日バウドン、3番、明日バウドン、1、2、3のどれか、チャットの方で皆さん、お願いいたします。まあ、正解はあるんですけど、まあ、昨日、今日、明日という、こう、かけましてですね、くだらないような、選択肢、個人で出してですね、先日ですね、草刈さんにこの資料をちょっと共有させてもらったところですね、まあ、愛想笑いしていただいてですね、とりあえず、NG は食らわなかったので、このまま出させてもらってます。はい。ということで、回答が、結構固まっているので、皆さんご存知の方が、多いかな。1人ラーって入れてますね、間違って。3には形似てますけれども、ラーって入ってる方いらっしゃるんで、ラの方さ、もう一回数字の方何か入れていただければと思います。はい、ということで、では草刈さん、正解の方とですね、あとお好きな数字を、はい、まあ、1から何番でも結構ですので、はい、はい、お願いします。正解は3の明日バウドですね。はい、明日バウドですね。はい、はい、今日も食べてきました。あ、そうなんですね。地元の方も食べる。そうですね。はい。じゃあ、数字の方ですか。はい。もう何番でも。はい。はい、八丈島にちなんで、8。8番ですね。はい。1、2、3、4、5、6、7、8。ちょっとラーの方、飛ばします。ごめんなさい。で、じゃあ8番目、小出幸雄様ですね。おめでとう。ございます。小出幸雄様、当選されました。で、当選された方に関しましては、ちょっと後ほど3問目終わってからですね、プレゼントの、提供方法をご紹介させてもらいますので、また引き続き
ご参加お願いします。小出さん、ちなみに2問目、3問目、また正解していただいたら、プレゼント総取りできますんで、ぜひご参加おめでとうございます。ラーって入ってますね、また。これ、ラの方、さっきと同じなんですけど、ラは正解にならないので、1、2、3、数字でお願いします。はい。では、2問目ですね、いきたいと思います。はい。日本固有種の象徴である友禅ですね。固有、国内のダイビングスポットで出会うことができるのは、なんと2カ所のみということで、八丈島とあともう一エリアはどこでしょうということで、1番伊豆大島、2番小笠原、3番御蔵島。1、2、3、回答の方をお願いいたします。らの方がですね、奈良県と入れてます。数字でもないですし、奈良県選択肢にもないので、これもダブルで不正解ですね。皆さんでも結構、ご存知の方が多いのか、回答が固まっておりますね。はい。どうぞ。はい。すいませんね。なんかもう個人で一人チャット見て楽しんじゃってるんで申し訳ないです。すいません。はい。では、回答がある程度出揃いましたので、はい。草刈さんでは。答えの方と数字をお願いします。これは2番の小笠原ですね。はい、2番の小笠原ですね。もうこれはほとんどの方がもう2番で出てもらってるんで、はい、ありがとうございます。はい、はい、では数字の方お願いします。じゃあもうこれは、早い人ということで1番。1番がね、1番の方ラですね。なので飛ばします、ラの方。2番ですね。神宮寺さん。神宮寺セリナさんですね。おめでとうございます。フリーダイバー。はい、神宮寺あります、ね。はい。ラの方はね、どうしますラの方、でももうラの方は一回ね、ちょっとスキップしましょう。はい。ありがとうございます。はい。おめでとうございます、神宮寺様。ありがとうございます。すげえ。ありがとうございます。じゃあ、3問目ですね。アズールの厳選アイテムご用意してますので、引き続きお付き合いをお願いいたします。はい、3問目ですね。自動車の、登録はどのエリアのナンバーになるでしょうかということで、ちょっと、ご存知の方多いかと思うんですけれども、1、2、3、お願いします。皆さん知ってます。1番品川、2番足立、3番練馬ということで、あ、これまた奈良県入りました。すいません。数字でもないですし、奈良県選択肢もないので、ダブル不正解ということです。はい、1、2、3で回答の方をお願いいたします。あ、これこそもう全員が、なるほど、そうなんですね。もうちょっと違う、もう難しいやつひねった方が良かったんですかね。意外とね、これいい問題だっていうふうに、草刈さんからもね、これはいい、そうなんです。あ、意外と、なるほど、ありがとうございます。では、正解の方と数字の方をまたお願いいたします。これは、1番品川ですね。1番の品川ナンバー、皆さん、回答ありがとうございます。おめでとうございます。正解です。はい。数字の方、はい、また数字、はい、数字はい、じゃあ、はい、11番ですね。ありがとうございます。1、2、3、4、5。またラじゃないですか。ラがあるんでね、ラちょっと一回スキップしますね。ラとね、あと奈良県も入ってきちゃうから、ね、はい、じゃあ、次のこの矢田さなえさん、おめでとうございます。矢田さなえさんですね。こちら、アズールの方のプレゼントの方ですね。当選になりました。で、今3問終わったんですけれども、まず1問目、2問目正解された方、小出幸夫様と神宮寺セリナ様に関しましては、アズールでご予約をいただいて、ピーズクラブさんご利用いただくと、現地で、しましょうちの方をお渡しさせていただきますので、ツアーですね、まあ、何月ぐらいに行きたいんだけどというお問い合わせをですね、お電話、メールでも結構ですので、いただければと思いますので、よろしくお願いします。で、3問目、当選されました矢田さなえ様に関しましては、大変お手数なんですけれどもですね、メール、もしくはお電話でも結構ですので、クラブアズールの方にですね、ご住所とお名前の方をですね、ご連絡いただきましたら、確認でき次第、オリジナルグッズの方を郵送させていただきますので、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。皆様、今回はかなり多くの方がチャットご参加いただきまして、ありがとうございます。もっとじゃあ次は難しい問題考えておきますので、はい、また引き続きご参加いただければと思います。はい、ありがとうございます。ということで、最後にですね、少しだけアズールからのお知らせということで、皆さんお付き合いお願いいたします。はい、ちょっと先ほど話
スタートする前にですね、少し話してたんですけれども、一旦今終了しているもっと Tokyo ですね、東京都民の方が東京都に旅行すると、お得に、行けるというものが今終わってたんですが、なんとなんと先ほど今日の夕方にですね、東京都から発表がありまして、9月1日から9月30日までの1ヶ月間限定でまた、再開するとのことですね。はい、決まりました。ぜひ、このタイミングですごい八丈島を配信していて、すごいドンピシャだなということなので、ぜひですね、はい、ピーズクラブさんをご利用してダイビングということでですね、ご連絡をお待ちしてます。で、この、もっと東京のまた新たに9月から再開される詳細に関しましては、決定次第近日中に、ホームページ、あと SNS の方でも、配信は予定してますので、もう少々皆さんお待ちいただければと思います。なので、この9月ですね、八丈島ぜひ皆さん行きましょう。問い合わせ、お待ちしてます。はい、よろしくお願いします。お願いします。あとですね、あずらお友達紹介キャンペーンということで、今週の月曜日から、こちらも1ヶ月限定でですね、ちょっとスタートしてます。で、もともと、クラブアズールにご登録いただいている方、ご利用いただいたことがある方、皆様、アズラということでですね、まとめさせていただいたんですけれども、誰かですね、ご紹介をもし、いただきましたらですね、ご紹介していただいた方、ご紹介された方、両方にですね、特典の方を、プレゼントしようということで、紹介してもらったアズラの方には500円分の Amazon ギフト券プレゼントさせてもらいます。で、紹介された方は次回ご利用いただける、5000円の割引クーポン券、かなり大きいと思いますので、こちらの方、プレゼントさせていただきたいと思います。アズールセントではないですけれども、なのでこちらの方もですね、ホームページの方で、詳しく、詳細ですね、記載してますので、また見ていただければと思います。よろしくお願いいたします。はい。で、まあ、最後にですね、うちの方、Facebook、Instagram、Twitter をはじめ SNS の方も、やっておりますのでですね、まあ、もしよかったらですね、見ていただいてフォローしていただけるとありがたいなと思います。はい。で、お電話番号、E メールの方、こちらに書いてますので、矢田さなえ様の、矢田俊二さんですね、旦那さんから今、ありがとうございます。奥様が当選されたということで、お電話でもメールでも結構ですので、こちらの方、ご連絡すいません。お手数おかけしますが、お待ちしてますので、よろしくお願いします。はい。ということでですね、本日約、50分ぐらいの間ですね、お付き合いいただきありがとうございます。で、LINE の方もですね、少し前に公式アカウントで、やってますので、ぜひですね、こちら右側の、クーポンの方、QR の方、カメラかざしていただけると、友達に追加なりますので、ぜひ皆さん、まだの方、よろしくお願いいたします。はい。ということでですね、草刈さん、本日はありがとうございました。ありがとうございました。はい、いかがでしたか、こういう配信をご協力いただいたんですけれども。あ、面白いですね。あ、本当ですか。またやってもいいかな、みたいな。え、本当ですか。じゃあ第2回いいですか、はいはい、もっとちょっと今回は割とそのメインどころをさっさっさっとご紹介させていただいたんですけれども、うん、もっとこう八丈島ディープな部分ですね。はい、もうあ、本当ですか。じゃあ第2回シーズン終わってね、暇な時とかね、じっくりと。あ、そうですね、ちょっと今ね、うん、まあ8月はちょっとオンシーズンということで、はい、あれなので、ちょっとディープな部分、じゃあ第2回八丈島、ぜひお願いします。あ、もちろんです。皆様もぜひご紹介お願いいたしますということで、はい、まあ、一応9月はですね、一応、まあ、スタッフが現地の行ってですね、9月の中旬ぐらいから、アズールスタッフがですね、モルジブの方へ行って、まあ、うちの新しい船とか、あとモルジブの今こうなってるよみたいな、生のレポートを届けたいと思いますので、また近日中にホームページでアップしたいと思いますので、よろしくお願いします。はい、ということで本日は皆様ですね、お付き合いいただきましてありがとうございます。